しゃい。おお。で、火つける。強火で。全然熱くない。この前うち洗わずに炊いたよ。いや、お水がいいよ。シャッカ無視。冷蔵庫に当たるくらいめっちゃ覚えてる。6分。今30秒くらい経ってる。いただきます。動画回してるけど春みたい。